あはい、おむすびまんです。これ何引いてんの？これ何引いてんの？ハロウィンの夜にやってきた。体がゴミをゴミに埋め、煙突町は大騒ぎ。あひどい匂いさ、臭い臭いと生やされて、君は外に弾かれる。一人ぼっちのゴミに見えだけどどうだ、ゴミの体言ってしまわれた。嘘でしょ。終わりました。お疲れさま。続けてる。煙突。一応感想途中中断